皆さんこんにちは、モアです。今日もちょっと変わったスタイルでお届けします。普通に風邪ひいたのでマスクマンです。今日はハローワークととある検査に行きます。とりあえずはハローワークで失業保険の手続きにしても朝早いな。人多すぎてびっくりした。千葉では15分ぐらいだったけど1時間以上かかった。仕事探してる人ってこんなにいるんだなぁと実感。この時間帯でこんなにいたから全国だと何人無職なんだとちょっとビビる。お腹空いたのでとりあえず何か食べたいけどまず移動。個人的には大江戸線が一番うるさい気がする。日本って優しいよね。ほんまに暑い。でも熱々で美味しい。鼻の穴確認すな。今日ハローワークでいろんな人を見た。定年退職したであろうおじいちゃん、友達数人と来てるやんちゃそうな青年たち、就職が決まったんですと声高らかに話す女性、職員からちゃんと申告してくださいねと怒られる男性、ここはパーティー会場かっていうほどドレスアップした女性、俺は時間がないんだと一人キレる男性。いやー、世の中いろんな人がいるなぁと実感。しかもみんな仕事や金のために来てる。だから欲望プンプンだし空気がドヨーンと重く感じた。もうちょっとゆったり行こうよって言いたくなるけど、そんなこと言ってる場合じゃない人もいるんだよね。ちょっと考えさせられたわ。さあ僕も作業しよう。ドトールって Wi-Fi ないの？調べたらこの店舗はなかった。びっくりしてこの表情。後々考えたら携帯のテザリング使えばよかった。でもこの時は思い浮かばなかった。ということで場所変える。隣にあったタリーズ行く。牛乳飲むとお腹壊すのでいつも豆乳。カードお預かります。ありがとうございます。風邪ひいてるから声のテンション低め。紙に手書き、なんかかわいい。今度はラテぶっ込む。そして今度はスイーツ食す。普通に美味しい。さっきの話に少し戻るけど、お金って人を変えるし、最近どこ行ってもお金の話ばっかり。そしてみんなお金持ちになりたいという。お金持ちになれば幸せになれると思ってる人が多すぎる。じゃあどうして年商億超えの社長が幸せじゃないというの？会社を売れば数十億という資産になるのに。どうして毎月100万円のお小遣いをもらう金持ちの息子が幸せじゃないというの？3000万円を貯めて老後生活をしている男性がどうして毎日つまらないというの？金持ちイコール幸せなら彼らみんな幸せじゃなきゃおかしくないって思うわけ。まあどれだけお金を持ってればお金持ちかは人それぞれの価値観だけど、僕が思うにお金を持ったぐらいじゃ幸せになれないってこと。ただお金があれば心に余裕が生まれるのは確か。お
金がないから我慢しないといけないとか、仕事がなくなったらお金がゼロになるという不安がない。それにやりたいことができた時、お金があれば迷わず踏み出すことができる。だから僕がよく言うのは、お金持ちになりたいなら先に今後取り組んでいきたいこと、自分の好きなことを見つけておいて。やりたいことがすでにあるならお金がなくても小さなことから始めてみて。やりたいことがないならただただお金を貯めろ。その方が幸せになれる。from more の経験。 Wi-Fi あった。なんとも便利な世の中だ。さあ僕も仕事探ししようっと。オファーも受け付けております。さあ時間なので検査に向かいましょう。朝早くから活動するとなんか得した気分。今日の検査はここで STD の検査です。国立国際医療研究センターの SH 外来というところです。僕は3年ぐらい前から日本にいるときは3ヶ月に1回定期的にここで検査しています。セックスをしていなくてもね、毎回前日に家で自分で検査して持ってくる。そしてこんなアンケートを書く。オプションをつけなければ採血して終わり。対象はこんな感じ。無料でできる検査はこちら。その他にオプションでいろいろ検査できる。検査は無料だけど、初診料または再診料だけ支払わないといけない。今は初診での受付は終了してしまってるみたい。さあ次はアパートに戻って洗濯だ。最近リネンのベッドシーツと布団カバーを買ったんだけど、ホコリがやばいぐらい舞う。いろいろ試したけど解決できなかったから多分もう買い替える。コインランドリーの静電気苦手なんだよね。コインランドリーでお湯で洗ったらいける説あったけどダメでした。やっとお昼ご飯。僕が最近ドハマりしてるドラマ。今回の動画はここまでです。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次回の動画も楽しみにしていただけると嬉しいです。では素敵な1週間を。